ックパイロット。こんばんは、カヒミカリです。カヒミは、私はいつもT シャツが好きなので、季節に関係なくよくいつも着ていて、あと冬でも着ているので、よく寒そうだなって言われるんですけど、でもやっと暖かくなってきて、最近外を歩いてると半袖の女の子とか男の子をよく よく見かけるようになって、もうすっかり初夏になってきたんだなとか思うのですけれど、新しい T シャツ買いましたか？今夜もリクエストやカヒミへの手紙がいっぱい届いています。どうもありがとう。今日も一番最初にハガキを紹介したいと思います。これはラジオネームミルクさんからで、カリーちゃんこんばんは、あなた初めまして。私はカリーちゃんの大ファンなので、カリーちゃんの番組が始まってとても嬉しいです。1回目から聞いています。他のラジオ番組だと最新のヒットナンバーばかりだけど、カリーちゃんの番組ではいつもポップでキュートなナンバーばかり聞けて、ますますカリーちゃんのファンになってしまいました。カリーちゃんの番組を聞いていると、いつもせわしなく流れている毎日だけど、この時間だけは止まってしまったように思えて、いつも心地よい気分になります。これからも毎回聞きます。カリーちゃんも頑張ってくださいね。どうもありがとうございます。私は特にそんな音楽についてマニアックな感じでもないので、でもこう微妙なこの選曲の感じが好評らしくて、私も嬉しいんですけれど、この番組はもちろん私の選曲もそうなんですけれど、みんながかけてほしいとか探してくれって言った曲を私が探してかけたりとかいろいろしたいと思うので、はがきをたくさんお待ちしています。ありがとう。今週は、先週に引き続いて、今夜もこの季節にとっても気持ちの良い曲ということで選曲をしてみました。先週は女の人のもので、今回は男性版ということで、ということで今夜のオープニングナンバーはブラックベルベット、ザ・ライラックタイム。Hide your feelings, hide from the postman, hold the knives, spent falling down in the night, in butcher town, the night.Crawling like a snail on black velvet, found me a language that talks with our blackmail, without words.Kiss on black velvet.
bring me the ocean to its knees. The ocean fell to its knees, and we walked softly like snow so silent under. ベルベットザライラックタイムでした。いかがでしたでしょうか。ライラックタイムっていうのはもう解散してしまって、今はこの中心バンドの中心人物のスティーブン・ダフィーという人は一人で活動しているのですが、最近はあんまり割と活動が静かというか、イギリスでもそんなにこう人気があるという感じでもないんですけれど、私はでも今の彼の曲もものすごく大好きで、あと実はこのスティーブン・ダフィーという人はこの曲を聴いてもらってもわかる、そう思うんじゃないかなと思うんですけど、実は昔デュラン・デュランのメンバーだったことがあって、それからあとその後に一人でティンティン・ダフィーっていう、ティンティンっていうのはタンタンっていうフランスの漫画があるんですけど、その男の子から取ってティンティン・ダフィーっていうものもやっていたことがあって、私の大好きなアーティストの一人です。ブラックベルベットっていうのはもちろんその夜のことを言ってるんですけれども、今日夜のこの夜の一曲目に一番ふさわしい曲だったんじゃないかなと思います。二曲目に私がいつもかけているのは特に私が大好きな曲で、今日紹介するアーティストはゴービトゥインズです。ゴービトゥインズももう昔からいるバンドなんですけれども、このゴービトゥインズのバチラーキッシスという曲を私は今日かけたいと思っていて、この曲は特にこの彼らの曲の中で一番思い出深いというか、こう一番好きな曲で、こう胸がキュンとしてしまうようなメロディーに歌詞なんですけれど、とにかくちょっと聴いてみてください。バチュラーキッシス、ゴービトゥインズ。Oh wait, yes you wait, the end.
ちらキスイズゴービトゥインズでした。どうでしたでしょうか。いろいろハガキをいただいてる中で、この番組をカセットテープにとって繰り返し聞いてくれてる人が結構たくさんいるみたいで、ものすごく嬉しいんですけれど、割と私が書ける曲は今では手に入れにくい CD とかレコードっていうのもいくつか結構時々書けたりすることがあるので、もし気に入ったりする曲がある時のためにカセットを撮ってくれてたらきっといいんじゃないかなと。あと先週と今週は同じテーマでやっているので、2回続けてテープとか撮ってくれた人は2つをこう重ねて聞くと、ちょうど学校に行って着く頃に終わるっていう感じの長さで、そういう感じで聞いてくれたら私もまた嬉しいなと思います。次はリスナーと一緒に作るコーナーです。こんなかっこいい曲かひめ知ってるとか、すごい曲を見つけたぞという自慢のコーナーです。今夜もリクエストをたくさんもらったんですけれど、本当にたくさんいただいてどうもありがとう。今日も季節に合ったリクエストをたくさんいただいたんですけれど、ケニーランキンと、それからジョナサン・リッチマンはそんなに気持ちいいって感じの曲でもないと思うんですけど、私が好きな曲で、彼の曲は他にもこう気持ちいい感じの曲とかあったりするので今日選んでみました。ハガキを紹介したいと思います。ペンネームドギーショーさんからで、こんにちは、かひみさん。私はあまり喋るのが得意でないのですが、かひみさんの一生懸命喋るのを聞いて励まされました。自分らしく喋るように頑張りたいと思います。リクエストはケニーランキン。前小山田くんがラジオで紹介していたのですが、レコード屋で探してもないので、このことをちょっと小山田くんに言ったら、かけたのはなんか大昔だったそうで、よく覚えてたねって感動してました。それから、これは三影さんから、最近ラジオ番組がほとんどみんな同じ曲ばかりかかって面白くないと思っていたら、私の好みの曲とか気になっている音楽がかかっているこの番組ができて、毎回欠かさず聴いています。ケニーランキーのHaven't We Met 間違ってるかもしれないとかいう曲をかけてください。なんかダックスフンドみたいな可愛い犬が欲しいっていうイラスト入りのハガキで、すごく可愛いんですけど、どうもありがとうございます。それからあとジョナサン・リッチマンをリクエストしてくれて、東京都杉並区の遠藤ひな子さん、はじめましてこんばんは。今日は何なんかブルー入ってて、しくしく泣いていたのですが、かひみさんのラジオを聞いているうちに涙が乾いちゃいました。素敵なメロディーはたとえ一時にせよ心を軽くしてくれる魔法ですよね。かひみさんの番組だと私にとって外れのない選曲なので安心して聞けます。そういうのって少ないから嬉しい。でリクエストはジョナサン・リッチマンのザ・サマーフィーリング。今日はザ・サマーフィーリングじゃない曲をかけてみようかなと。またこの曲も名曲なので、後でもうちょっと暖かくなってサマーという感じになったらかけようと思います。どうもありがとう。というわけで2曲続けて聴いてください。 Haven't We Met ケニーランキン、それからロードランナージョナサン・リッチマン。I've ordered some rain for tomorrow. The sky will be sunny but wet. And out of nowhere you're suddenly there, and I say, yeah, pardon me, haven't we met? I've ordered some sunshine with showers, and I've got my scenery set.
right there with a thumb. My umbrella's gonna bump, and I say, yeah, yeah, pardon me, haven't we met? Accidents can happen, and into one I'm gonna slide. There's a good chance to get my hands on a little romance. Can't you feel it out in Needham now? Out in Route 128 by the power line. It's so exciting there at night, with the pine trees in the dark. It's so cold here in the dark, with 50,000 watts of power. We go by faster miles an hour, with the radio on. Road runner, road runner. Going faster miles an hour. I'm gonna drive by the Stop and Shop with the radio on. See, I'm in love with the modern world, Massachusetts when it's late at night, and the neon when it's cold outside. You see, I have the radio on like a runner.
Now what do you think about that, you guys? Radio. Good. We got the AM. Radio. I think we got the power, got the magic now. Radio. We got the feeling of the modern world. Radio. We got the feeling of the modern sound. Radio. The sound of the modern radio, feeling when it's late at night. Got the sound of the modern loneliness. Drive them home, you guys. Here we go. That's right. Again. Bye-bye. Haven't we met? Kenny Rankin.ロードランナージョナサン・リッチマンでした。ハガキとリクエストボックス、リクエストボックスっていうのは渋谷の大きなレコード店に設置してあるんですけれど、そこからたくさん今夜もリクエストをいただいています。今日はこの2曲を紹介したんですけれども、他にもたくさん来ていて、一つ紹介したいんですけど、これは岐阜県の遠藤理沙さん、テレビのコマーシャル、これはエステティックのコマーシャルなんですけど、の曲、かっこいいよ、もうご存知かもしれないけど、CM だからほんの数秒だけだったので、その曲全部が聴きたいです。ではこれからもずっとラジオ聴いてるよ、たくさん音楽を紹介してね、バイバイ。理沙ちゃんからどうもありがとう。私もこのコマーシャルの曲を聴いてかなり気になっていて、これはチャーという人がやってるバンドのサイケデリックスっていうバンドの曲で、これはまた後で今度絶対かけたいと思います。こんな感じで、たくさんかけてほしい曲とかをハガキにやリクエストボックスに書いて送ってくれたら嬉しいです。リクエストコーナーの宛先は郵便番号 15001 NHKFM カヒミカリーのミュージックパイロット係までです。どんどんお手紙ください、よろしくお願いします。次のコーナーはアイドルを探せのコーナーです。アイドルを探せというのはこのミュージックパイロットのアイドルを発掘するコーナーというか、自分からでも他の知り合いの人から推薦でも構わないんですけど、デビューしていようがいまいか関係なく、まだあまり世の中に知られてない素敵なアーティストを紹介するコーナーにしたいと思ってるんですけど、とうとう今日はテープをちょっと紹介したいと思います。今日紹介したいバンドはピーナッツバターさんという方からのテープです。ちょっとお手紙を読みたいんですけど、かゆみさんこんばんは、いつも聞いています。かゆみさんがラジオで自宅で作っている人もなんて言ってたので、初めてテープ作りに挑戦しました。私は多重録音できる機械を持っていないので、ボロいラジカセで作りました。なので音が非常に悪いです。しかも楽器もないのでギターと笛とハーモニカのみで作りました。かゆみさんのご機嫌を損ねるようなテープだったら、本当に申し訳ないのですが、恥ずかしくて友達一人にしか聞かせていないので、ぜひかゆみさんに聞いてほしいのです。よろしくお願いします。 PS 今度バンドをやるので、その時またテープを作ったら送りますね。あ、
テープって返してもらえるのかな。芝浦さとこさん、なんと15歳、横浜市の方です。そんなどんなテープでもご機嫌は損ねないので、どんどんテープください。それからテープのことなんですけれど、基本的にはテープを返せないので、もちろんこのピーナッツバターさんにはお返ししますけれど、これからもし送ってくれる人がいたら、2つダビングしてくれて1つを私に送ってくれると、すごく嬉しいです。とにかくじゃあみんなに聞いてもらいたいんですけれども、聞いてみてください。ピーナッツバターでロケットはちりとりです。テープじゃないんですけれどメロディードッグっていうイギリスのかなのバンドで、インディーから出してて、私はそのシングルが大好きなんですけど、今日かけようと思ったのはこのピーナッツバターさんが作ってくれた曲に似てるというか、それを完成度を高くしたような曲があって、聴いてて思い出したのでこれをかけようと思いました。では聴いてみてください。キャシーメロディードッグ。ワンちゃん For that dog She's gonna run you down She's panting And she's running But all she asks of youThen you'll know that she'll be back
she comes. She's gonna catch that tree trunk. She's listening and she's learning. So you just better throw her in for her. Don't let yourself get mad with her. Cause when you throw that flying saucer, then you'll know she'll be back.最初にかけたのがロケットはチリトリでピーナッツバター、それから今かけたのがキャシーでメロディードッグでした。ミュージックパイロットをお聞きの皆さん、こんばんは。サロンミュージックです。カヒミとは結構前から周辺で、よく会ったりしていたんですけれども、このアルバムマッシュ10曲の中から彼女自身が、ワナビータイドという曲を選曲したっていうのが、なんかすごくカヒミの趣味のチョイスだなって思って面白く感じました。今月のマンスリーソングということで、皆さんも気に入ってくれればとても嬉しいです。サロンミュージックでした。では、ワナビータイド、サロンミュージック。
とうございました。メッセージ忙しい中いただけて嬉しかったです。次の曲はまた私の選曲なんですけれども、とにかく聴いてみてください。バーミューダ、ゴードン・マイケルズ。
問です。私はすごく寝るのが好きなんですけど、さっきからなんか寝ることばっかり話してたんで、なんかおかしいかな。特に私がすごく好きなのは、昔だと学校に行かなくちゃいけないと思ったら日曜日だったとか、そう思った瞬間とか、一回お布団を出てからまた入る瞬間とか、あと私はお休みの日にぐずぐずとベッドの中で曲とかずっと聴きながらぼーっとしてるのが好きなんですけれど、もちろん友達と騒いだりとかするのも好きです。その時によって何してる時っていうよりも、そうですね、割とこう疲れてる時には眠るのが好きだし、当たり前か。あとはレコーディングとかしてる時がすごく好きです。ラジオをやってる時ももちろん好きな時間です。こういう感じで私にフェイバリットシングスの短いちっちゃいコーナーで質問とかがあったらはがきをください。それからアイドルを探せのコーナー、今日は初めて紹介したピーナッツバターっていうバンドを紹介したんですけれども、こんな感じでどんどん怖がらないでテープを送ってくれたらすごく嬉しいです。どんどんかけようと思います。宛先は郵便番号 15001 NHKFM カヒミカリーのミュージックパイロット係までです。今夜のラストナンバーはこの曲、ニコンルカヒミカリーです。最近ずっとカヒミカリーの曲を最後にかけているんですけれど、この曲も寝るのにぴったりですね。これはプロデュースをしてくれたモーマスという人が書いてくれた曲で、歌詞もいいので、もしこの曲気に入ってくれたら、私のCD も聴いてくれたらちょっと嬉しいんですけど、なんて。それではカヒミカリーのミュージックパイロット、おやすみなさい。
Petit salon, toi tu prends.